お前ら今日おい何が雑魚だこの野郎てめえおい今日きっちりおいネイバーンドレルと防衛したからなおいおい次この IWGP のタッグ俺が挑戦させてもらうからな覚悟しとけお前らG1 の戦いでも吉田選手を認める発言をしてましたからね。そうですよね。切れています。てめえはそんなベルト持ったところで変わんねえんだよ。てめえはクソのまんまだよ。クソは一生クソだよ。見せてやっからなよってね。覚悟しとけこの野郎。吉橋選手のね上にもっともっと行こうってこの貪欲の思い。言ってましたもんね。はい。俺は。That's your limit. The highlight of your career is going to have been this year losing the G1 because you're done. Enjoy this. I enjoy this. Yoshashi, enjoy this because then you're in the opening matches with the young boys, aren't you, dickhead? Yeah. Yeah. Huh? Shave your head and put you in a pair of black trunks, you prick. もうザク選手喋らせたら止まんないですね。マイクを通さないところに。むき出しの感情が見て取れます。おい、さっき言った通り、おい、あのベルトは俺たちがいただくからな。IWGP タッグのベルトを俺たちがいただくときも一瞬だ。見たろお前ら、あんなクソみたいな何も持ってねえやつよりこいつの方がよいいんじゃねえか。あんなものやよこせよ。こいつの試合じゃねえか。なんだあいつら3人。お前お荷物なんじゃねえかこの野郎。邪魔なんだよお前みたいな。笑わせるな、てめえみたいなケイオスの荷物がよ、たまたまあんなシックス面取ったぐらいだよ、次はこれに簡単に手が届くと思うんだけど、てめえがって、笑わすな、てめえがベルト持ってること自体、お笑いなんだよ、最高のお笑いだよ、お笑いが止まんねえよ、お前がベルト巻いてんだよ、大事そうにガウンの上からよ。それにガウンのところについてる黄色いのなんだろう。こいつは10年間こうやって生きてきたんだよ、メキシコでよ。こうやって足蹴にされてよ。それでもよ、汚い水飲んで、汚い飯食ってきたんだよ。これぐらいでこいつ終わんねえよ。こうやってされてきたんだよ。10 years in Mexico, this match is easy. You survived 10 years in Mexico. ぶっ殺してやる。ぶっ殺してやる。That's a strong man right there. That's a strong man. Yoshashi wants the challenge.He wants to come to the big boys, to the IWGP. Yeah, go on. Jack, you can pick either of them. I don't care if it's Ishii or Goto. Chaos is Shopai. Team Shopai. You don't need to work. You're just... Yeah, of course he can, yeah. 自分の愚かな挑戦か思い知らせてやるよ。いいよ。やらしてやるじゃないか。気に入ったよ。無駄な姿。してやる。こいつ、今日はこいつ、無残に合わせやがって、同じ目に合わせてやる。よしよし、面白い。かかってこい、これ。ザック。やろうじゃない。今までで最高にザコのチームだ。かかってこい。Then after I'm battering yellow, chaos is finished. Can't be that out. 完璧な防衛だ。誰も文句をつけようないだろう。次、吉橋がタックに出たら、そのタックのパートナー、この俺が立候補させてもらう。オッケー、見ましょう、見ましょう。ネバーに続いて、タックが取ろうぜ。もちろん、一瞬で、一瞬で。取ろうぜ。おい、二一ザクおい。ザコだろうがおい、なんだっておい。時間はな、おい、どんどん前に進んでんだ。俺たち、俺も後藤さんもおい。どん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 進化してるから。今までどうだった関係ねえだろ。これからだよ。それだけだろ。おい、これから行くやつがおいベルト、これからのやつが IWGP のベルト挑戦するんだ。おい、何の文句あんだこの野郎。おい、お前のおいそのヘラづ口邪魔らしちゃうからな。覚悟してけよ。このベルト持ったまんまIWGP のタッグのベルトを持って、そして次のベルトも俺がいただくからな。